こんばんは、若松宗男チャンネルでございます。今日も若松宗男ラジオスタイルでお送りいたします。いやー、コロナがね、なかなかあれですね、横ばいっていうよりも少し増えてきてんですかね。まあこれからね、寒くなるんで、状況としてはあんまり喜ばしい季節ではなくなると思うんですけれども、このコロナのコロナウイルス感染についてはですね、GoTo キャンペーンですか、 GoTo トラベルはじめ、いろいろと GoTo イートとか GoTo イベントとか GoTo 商店街とかいろいろやっておりますよね。やはりそのコロナでね、やっぱりみんなその外出がね、自粛になって、やっぱりそのためにね、いろんなこうその地域の産業が非常に甚大な被害を受けてきてるわけですよね。やっぱりそのね、受けてきてるその被害をね、やっぱりどうにか活性化するために、やはりその需要喚起策っていうんですかね、やっぱり官民一体でこのキャンペーンをですね、やってるわけでございますけれども、私なんかもね、箱根で旅館やってるんですが、そんなに多くはないですけど、なんかやっぱりいろいろと問い合わせとか予約とか、そういうね、こう予約とか問い合わせは結構多く入ってますよね。いくら多くね入ってきても、基本的にはね、このコロナの感染症対策ということを守りながらやっていかなくちゃなりませんので、例えばね、10名とか20名とか30名とか、予約が来ても、通常であればね、その予約いっぱい大丈夫ですけれども、基本的にはやっぱり今はね、やっぱりその半分ですよね。ですから程よく来るんですけど、程よくお断りしたりしてる状態でございます。なんとかですね、この、コロナも収まってですね、元気にみんな、仕事ができますことを、これ祈るしかないですね。注意しながらなんとかやっていきたいと思っております。このね、音楽業界なんかも、人が集まっていくらっていうね、仕事ですので、なかなかね、このGoTo イベントということでね、そのイベント代金の補助を、されてるわけですけれども、とにかくいろんなコンサートに行きたいと思ってもね、やっぱりコロナのことを考えちゃうとね、なかなか行きたくても行けないっていう状況だと思うんですよね。多くの方々、比較的ね、多くの方々が出かける用意とか、出かける考えとかしてるんでしょうけれども、なかなかね、こう不安感がやっぱり払拭できない状況でございますね。とにかく、気をつけながら、音楽の方も一日も早く、より活性化しますことを、願いつつ、一生懸命、規則を守りながらやっていきたいと思います。ありがとうございます。